近畿は雨が降り、各地一時的に降り方が強まって雷や突風、ひょうを伴う恐れがあります。特に九州南部では大雨に警戒が必要です。西から次第に止む時間が増えて、天気は回復へと向かう見込みです。各地ムシムシと梅雨らしい体感が続きます。通気性の良い服装がおすすめです。続いて東日本です。関東甲信、東海地方は雨の降りやすい天気で、雨具が手放せない一日となります。強雨や雷雨、突風やひょうにもお気をつけください。暑さは幾分控えめとなりますが、ジメジメとした体感です。北陸は雲が優勢で雨の降ることがあります。お出かけの際は折りたたみ傘をお持ちください。次に北日本です。東北の太平洋側は雲が多くすっきりしない天気ですが、日本海側は日差しが期待できそうです。各地にわか雨の可能性があり、強まったり雷を伴う恐れがあるため注意が必要です。外出時には雨が降っていなくても折りたたみ傘をご準備ください。北海道は晴れて穏やかな天気です。内陸部では雨雲が湧く可能性があるので、空の変化にお気をつけください。朝晩はちょうどいい体感でも、昼間は日差しが暑く汗ばむ体感となりそうです。おしまいに週間天気を見ていきましょう。まずは西日本です。各地すっきりとしない梅雨空が続きます。特に18日金曜日は降りやすくなる見込みです。気温は30度近くまで上昇する日があり、ジメジメと暑く熱中症対策が欠かせません。食品の衛生管理なども抜かりなく行いましょう。次に東日本から北日本です。木曜日は晴れるところが多いものの、大気の状態が不安定で天気の急変の恐れがあります。その後はすっきりしない日が続くので、空の変化を気にしつつ日差しの活用を行いましょう。各地極端に暑い日は少ない見込みですが、ジメジメムシムシとした体感が続きます。体調を崩さないようお気をつけください。以上、全国の天気をお伝えしました。以上、週間のお天気までお伝えしていきました。この先もすっきりしない日が続いていきそうですね。あさって木曜日は日差しのチャンスがありそうですので、晴れる日は日差しの有効活用を行いましょう。以上、最新の気象情報をお伝えしていきました。それでは今日のおしまいに、皆さんからいただいていた癒しのリポートでまったりしていきましょう。まずはこちらです。東京都世田谷区はるはるはるまきさんからいただきました。晩ご飯の後のデザートはスイカです。冷たくて美味しいといただきました。いやー、いいな。私まだスイカデビューできてないんですよ、今年。この間初めてのお店に行って、結構常連さんらしき方がカウンターで結構座っていらっしゃったんですけれども、私はもう一見様っていうか初めましてで行って、で私がまだ食べている途中に、その常連さんたち何組かの方々はもう食べ終わっていて、デザートのスイカが出てきたんですね。で、私はもうてっきり食べ終わったらスイカが出てくるんだと思って楽しみに待っていたんですけれども、結局出てこなくて、あれは常連さん限定だったのか、それともちゃんとデザートください、何か食後のデザート甘いものありますかって聞かなきゃいけなかったのか、ちょっとそこは謎なんですけれども、結構ね、じゃあそろそろお会計お願いしますって言ったら、じゃあ最後に紙お持ちしますねっていうお店とかあるじゃないですか。そういうテンションで来ると思ってたのに来なくて、もう今ねスイカ不足です。だいぶ悔しかったな、あの時。もう素直にお店を出ればいいのか、やっぱりなんか甘いものありますかって聞こうかね、だいぶ迷ったんですが、私結構チキンなので聞くことができず、そろそろスイカリベンジしたいなと思っています。夏らしいね、でスイーツのフルーツのリポートもいただいておりました。では続いて見ていきましょう。大阪府箕面市キラキラメガネさんからのリポートです。あちゃむお疲れ様です。こちらこそご覧いただきありがとうございました。今日はジュースを飲みながらまったりと番組を見ています。
明日は少しでもいいお天気になりますよう願うばかりです。何ジュースでしょうか。カルピス？ちょっと白いように見えるけれども、もうちょっと透明か。じゃあ原液をめちゃめちゃ薄めたカルピス。なんだろうこれ。何ジュースだろう。リンゴジュースにしてはちょっと白いし、ライチジュースとかラムネ。何ジュースなのかがすごく気になります。白桃ジュースとかもありそうですね。桃。なんだろう。焼酎にしか見えないでもね、明日は今日に比べて暑さは控えめとなり、しのぎやすいような体感となるところが多くありますけれども、ジメジメっとした体感はね続いていきますので、明日もエアコンの除湿モードでしたり、こういったサーキュレーターは必須となりそうですね。では続いて見ていきましょう。千葉県船橋市名護さんからのリポートです。この時間は雨もやりましたが、ジメジメ感は残ってじめっと暑い体感です。猫ちゃんはタワーの上でまったり時間満喫中ということでいただきました。もうこれ以上癒しの表情はありませんね。足短くて可愛いな、グデーということで、もうまさにまったりポートにぴったりな一枚でした。ありがとうございます。ではおしまいにこちらです。岐阜県池田町からのリポートです。スイカさん、もう寝なさいよ、皆様また明日ですということでいただきました。何かを求めてる、目で訴えてる。夜食をくれ。座り方がめちゃめちゃ可愛い。そんな座り方ありますか。もう自分のこと多分人だと思っているんでしょうね。まだ食べたいです。もう寝るの？まだ起きてます。なんかちょうだい。すごい、どうやってしつけたらこんな座り方してくれるんだろう。すごく興味があります。見た目は可愛いですが、中身は人間、もしかしたらおっさんかもしれないですね。ということで、癒しのリポートご紹介していきました。なかなかねこの先もすっきりしない天気が続いていきますけれども、この後も最新の雨情報を確認していただきながら、雨の止む時間も上手に活用していただければと思います。それではここからはアプリケーションのご紹介です。地域でよく当たるお天気アプリ知ってます？それはウェザーニュース。予報精度はなんと 93% 以上。ナンバーワンお天気アプリウェザーニュース、今すぐダウンロード。ウェザーニュースのアプリケーションのコマーシャルをご覧いただきました。この後のね雨情報も見ることができるということですから、ここからは確認していきましょう。アプリケーションを立ち上げていただきますと、マイ天気といったページが開かれます。こちらからご覧いただきますと、まずはマイ天気といったページが開かれます。下には4つタブが並んでおりますね。一番左側は5分ごとの天気予報です。この先1時間後までの5分ごとの天気予報をご覧いただけます。この後は千葉でも止む時間が長くなりそうですね。ただ雲が優勢ですっきりしない天気で経過していきそうです。1時間ごとの天気予報を見ていきますと、明日も雲が優勢、すっきりしない梅雨空が続いていきそうです。このように雨の降るタイミングも分かります。木曜日の通勤通学の時間帯中は雨具が必要となりそうですね。このように詳しいお天気情報を時間ごとに見ることができますので、ぜひご活用ください。またマイ天気といったページでは地域ごとのおすすめ情報でしたり、またトピックスでのお天気情報、この番組ウェザーニュースライブを見ることができます。また下には5つアイコンが並んでいます。右から2番目の傘のアイコンで雨雲レーダーチャンネル立ち上げていただきますと、現在の雨雲の様子をレーダーエコーで見るだけでなく、この下のタブを動かしていただきますと、この先の雨雲の予想までご覧いただけます。明日も西日本、東日本中心に雨の降りやすい天気で経過していきそうです。こちらから雨の降り出すタイミングや強まるタイミング、今どこら辺に
強い活発な雨雲